ちは、ゆうこまくまんです。今日は私が皆さんから一番よく聞く質問で、不動産のフリップに関して、どうして私が、その物件をすごく安く買ってそれを高く売れるのか、そこのメカニズムがよくわからないという質問をよくいただきました。今日は典型的なカリフォルニアの私たちが行っているフリップ、を紹介していきたいと思います。まず一つ、どうして安く買えるのかという点において、私たちは銀行のコネクションを使うことができるんですね。こちらの物件は今ロサンゼルスに来ているんですけれども、こちらの物件はデュープレックスで2ユニット入っている物件で、まだ、MLS などのリストに出ていないもので、銀行から、こういった物件があるよという情報を聞いたので来ました。私たち のマークと私が昔銀行と一緒にフリップをやった時の、コネクションで、大体ほとんどの銀行が使っているロックボックスの鍵はこのようにして持ってますので、大体どれかでいつも開くんですね。なのでちょっとこれで試してみたいと思います。来ましたね。Oh, no. こういう感じで、こういう感じの、家が典型的な、REO ホーム、フォークロージャーホームで私たちが購入しているものです。どうしてそんなに安く買えるのかというのをちょっと見ていきたいと思うんですけれども、まず床を見ると、オリジナルのフロアなんですね。作りもすごく古い感じでして、こういった物件というのはあまりやっぱり普通の人が手に取りたがらない物件なんですけれども、私たちの方では状態を分かっていればね、修理は難しいことではないので、こういった物件をまず私たちの方で、フリップ物件として、入手します。でもこちらも古いタイプのこれヒーター、床のヒーターなんですけども、こういうものがあったり、今はもう壁にあったりですとか、天井についてたりとかしますので、こういったものですね。大体メインの私たちが見たいのはキッチンで、すごく昔の作りですね。キッチンもかなり古いオリジナルの木の、壊れないかしら、食器でこんな感じです。この辺も壊れてますね。まあこういうのはもう全て取り替えますので、別に大したことではないんですね。ただやっぱり普通の人はこういうの見るとやっぱり触りたくないなっていうところが多いんですけれども、こちらシンクの下見るとゴキブリが死んでたりしますが、コックローチ right there but ガベージディスポーザルなんかもありませんので、昔のままですね。こちらに来ると、ここがランドリールームとして使われた場所で、昔はキッチンについていたんですね。で、こういう、これはアイロンボードですね。すごく可愛いんです。もう本当にアンティークなんですけれども、こういう感じ、アイロンがあるよ、危ないよ、熱いよということで、昔ここにアイロンをしまうような場所がついてました。アイロン台がついてたりするところもあるんですけど、こういうのがこうボコッと降りてきてアイロン台になるところ、ありました。かわいいな、こういう感じですね。ちょっとあんまりやるとバリッと壊れそうなのでこういう感じで、昔のまんまそのまま残ってるというのを私の方たちの方では、やります。こちらは、フォーマルダイニングだったのかな。そして、こういうのはもう全部もうカビも取りますけれども、
ちょっとこういうわけのわからない What's this space for? I have no idea. It's a closet. クローゼットだと思うんですけど。Let's look at the mold. Look at the mold. いや、こういうところにカビがあったりとかしますね。こういうのはやっぱり普通の人は欲しくないんですね。Water damage. これも、うん、ポコポコしてるのが水のダメージがあるので、多分、水漏れがあったんじゃないかなと思います。Gross. これ全部紙ですね、この下。やっぱりこうなってるとみんな気持ち悪くて買わないんですね。I smell money, Yuko. でも私たちはこういうのをお金の匂いがするという表現をするんですけども、smell money っていう感じで、ここもボーダーダメージありますね。バスルームはなんかちょっとリモデルするみたいですけど、こういった感じの、昔のそのオールヒーターみたいなのがありますし、なんかリモデルもなんかちょっと中途半端っていう感じですけども、かなりちっちゃい。だいたいトイレの中には何回も入ってる。で、ここの部屋は、ここがさっきの向こう側がキッチンですね。中身が全部見えてます。かなり、水漏れのダメージがあったことが予想されます。という具合にですね、こういう感じで私たちの方では、物件を、かなり安く変えてるんですね。でこちらの物件まだMLS に出てませんので、エージェントもついてない物件です。こういうのを私たちの方で、購入しまして、買っていくと、まず第一に私たちのコネクションがあるということと、こういった物件というのはエリア の市場の金額に比べるとかなり安い金額で市場に出るんですけども、私たちはその市場に出る前に買うので、さらにもっと安く、購入することができます。こういうことでフリップ物件というのがどうして私たちが安く買えるのか、そしてそれを高く売れるのか、もちろんそれは価格以上のもので売ってしまっては売れないので、この辺の近所の人の綺麗な家の、リモデルされた家の、金額を調べて、その金額で売ると、だいたいこの、プロパティは今銀行からはだいたい18万ドルぐらいで売るっていう話が出てますけれども、私たちの方では12万ドルとか、11万ドルとか、そういった金額で、オファーを出して、それで入手していくということですので、私たちのフリップ のこの回転の速さっていうのが、可能になるわけです。以上です。だから近所の様子を見ることももちろん大切で、このボロボロの家の近所はだいたい皆さんどんな家なんだろうとしてみると、よく見るとみんなこう綺麗に、こちらの色も結構可愛くされてますね。皆さんこのようにして、家を綺麗にして使われているので、まずそういった、近ネイバーであることも必要なんですね。ここもう一軒あります。ここも、フォークローズされてまして、こちらも私のようなインベスターが買っていくことになると思います。こういう家というのは、だいたいいい家というのは、良いネイバーフードで、その中でも状態が悪いという家が一番いいんですね。こういった感じでこうカビがあるようなところというのはやっぱりみんなが欲しがる、インベスターとしては欲しいという物件ですね。そして今見た家が、こちらの家です。まあ、私たちの方でもう少しオファーを出す前にきちんと調べることを調べないといけないんですけれども、見た目は別にそんなに悪くないと思います。あとは、数字がどのように出てくるか、そしてオファーを出す価値があるかどうか、というのをこれから見極めます。以上です。